エルスリー殿。誰だお前は。我が名はボーゼル。なんだとこの世界。仰せのままに虚空の闇に潜め偽りをつかす。どうしたんだ王子、ニコリスを倒すことができればあの術を破れるはずです。分かった。急いでニコリスを倒すぞ。天空をめぐる星々を。天空をめぐる星々。
熱風よ吹き荒れろ。魔力の高まりを感じます。かの者の剣となれ。なめやがって。行くぞ。負けるわけにはいかん。力が湧き。
とどめだ。俺とやろうってのか。お前たちの思い通りにはやらせないぞ。ここは通してもらう。